優心です。前回車椅子と車の異常&積み下ろしルーティーンという動画を投稿したんですが、今回はそういったルーティーンができるまでに今までうまくいかずに悩んできたことというのを話していこうかなと思います。そして、そういったことをどうやって解決してきたかというのも説明していきたいなと思うので、同じような悩みを今現在抱えている方の参考になればなと思っています。車椅子から車へ移乗するときには、まず車椅子の座面に浅く座り直してからお尻を車のシートへ移動させるというのがスムーズなやり方だと思うんですが、そもそもその浅く座り直すということができなくて悩んでいた時期がありました。うまくいかなかった原因は、まず僕は三頭筋が効かないので、プッシュアップをするときは肘を伸ばした状態で肩の力でお尻を持ち上げるという必要があるんですが、肘を伸ばした状態だとどうしても手を置く位置が限られてしまうので、そういった手を置く位置というのがうまくいかなかったというのが一つあるかなと思います。あともう一つの原因で、車椅子の座面が斜めになっていて、奥の方が下がっているので、浅く座り直せたとしても、少し動くとお尻が元の位置に戻ってしまって、うまくいかなかったということもあります。こういった問題をどうやって解決してきたかというと、まずプッシュアップの時の手の位置というのは、左手は補助席の位置がちょうど良かったので、そこに置くようにしました。ただ右手が問題で、どうしてもいい場所がなかったので、右手は手のひらではなくて肘を使って肘を車のドアの出っ張っている部分に引っ掛けて、プッシュアップをすることにしました。それが結構うまくいって今でもそのようにしています。そして浅く座り直してもお尻が元の位置に戻ってしまうというのは、クッションを変えることで、その辺は調整して座面の奥の方が低くなりすぎないようにしました。ただ座面が平行に近づくと浅く座り直しやすいっていうのがあるんですが、逆に普段車椅子で生活している時にお尻がずり下がりやすいっていうことにもなるので、その辺の微妙な調整は必要なのかなと思います。そして次にプッシュアップをしてお尻を車椅子から車のシートへ移動させるっていう、異常のメインの動作もうまくいかなくて結構悩みました。うまくいかなかった原因は、これは車椅子に浅く座り直す時と一緒で、手を置く位置が良くなくて、力が入りづらいということがあったと思います。あとは失敗して車椅子から落ちてしまうというのが不安で、躊躇してしまうというのもうまくいかなかった原因の一つなのかなと思います。こういった問題をどうやって解決してきたかというと、まず手を置く位置というのは、左手は車のシートの高さを調整して、その上に置くようにしています。そして右手は車椅子に浅く座り直した時に車椅子のクッションに手を置けるスペースというのができるので、そこに置くようにしています。それからあまり手を置く位置が遠いと、力が入りづらいので、お尻を移動させるたびに手の位置というのも少しずつ変えていきます。あと手を置いた時にクッションがあまり沈み込みすぎると力が逃げてしまうので、クッション選びというのも重要だったのかなと思います。そして落下するのが不安で躊躇してしまうというのは、失敗して車椅子から落ちてしまうパターンというのを考えた時に、多くの場合は力を入れた時に、車椅子が動いてしまうっていう時に起きていたので、まずは車椅子が動かないように、しっかりと固定するというのが重要だと思って、それを徹底することでその不安を解消していきました。移乗するときに車椅子が動いてしまうと落下の原因になって不安で、移乗がうまくいきません。これをしっかりと対策することが車椅子と車の異常で一番重要な
ことだと個人的には思っています。車椅子が動いてしまう原因というのは大きく分けて2つあると思っていて、1つは車椅子自体の問題で、車椅子のブレーキが弱くなっていたり、車椅子がしっかりドアにくっついていなくて、隙間がある時に動いてしまいます。もう一つは地面の問題で、地面がデコボコしていたり、雨などで滑ったり、傾斜がある時などにも、車椅子が動いてしまいます。そういった問題をどうやって対策してきたかというと、まずもちろん、車椅子のブレーキがすり減っていないのかというのを、たまに確認する必要があるかなと思います。あとタイヤの空気圧が低くなると、ブレーキが弱くなってしまうので、空気圧もこまめにチェックするようにしています。だいたい2週間に一度は空気を、しっかり入れ直すようにしています。そして次に地面の問題なんですが、まず慣れていないところに車を止める場合は、駐車場の地面の傾きというのを考えて、傾きがある場合というのは車の前方が下がるように車を止めるようにしています。そうすることで車椅子を設置した時に車のドアの方に重力が働くので、車椅子が動きづらくなります。あとドアを開けて車椅子を下ろす前に地面の状況というのを確認して、地面の状況が悪い場合はめんどくさいんですが、車を入れ直すようにしています。ただ地面の状況が悪くてもどうしてもそこに止めなくてはいけない場合というのがあって、そういった場合というのは僕はマジックテープを利用して、車椅子のフレームを固定して動かないようにしています。少し手間はかかるんですが、車椅子が動かないという、安心感は大きいので、そのようにしています。車の運転を始めた初期の頃に悩んでいたことで、車椅子を積み込む時に車椅子自体が重くて積み込むのがそもそも難しいということがありました。これはそもそも車椅子選びに失敗したということが原因だったかなと思います。車椅子を利用している人が車を運転する場合は、車椅子選びっていうのがかなり重要だと思っていて、もし失敗してしまうと毎日の積み込む作業にすごい苦労したり、もしくは改めて購入し直さなければいけないという場合もあるかなと思います。僕の場合は初めに購入した車椅子というのは重すぎたので、自力で積み込むことっていうのはできませんでした。なので、結局自力で積み込むために新しい車椅子を購入しました。そしてもちろん重さも重要なんですが、大きさもあまり大きすぎると積み込みづらくなるので、僕は車椅子に余計なオプションというのはつけないようにしています。具体的には僕は普段アームレストはほとんど利用しないので取り付けていません。初めの頃は転倒防止バーも利用していたんですが、それも外しました。軽くてコンパクトな車椅子は、慣れていないと安定感がないので、不安に感じる場合というのもあると思うんですが、意外と数ヶ月乗っていると慣れてしまうもので、もちろん極端に体に合っていないと危険な場合があるので、注意が必要ですが、ただ将来的に車の運転というのを考えている場合は、車椅子を積み込む時のことというのもイメージして車椅子を購入するべきなのかなと思います。僕が今乗っている車椅子は折りたたみのできないフレーム固定式の車椅子になるんですが、こういった車椅子を積み込むときには車輪を外して分解して積み込まなければいけないんですよね。手にも麻痺がある僕にとってはこの車輪を外すっていう作業が結構ハードルがありました。車輪を外すには車輪の真ん中にあるボタンみたいなものを押しながら引き抜かなくてはいけないんですが、僕の場合は手が麻痺しているので、もちろんそれを片手でするということは不可能でした。それで両手でやらなければいけなかったんですが、両手を使ってしまうとどうしても体勢を保持するというのが難しかったりとか、車輪を外すコツをつかむまでっていうのは何度も悩みながら練習しました。それで今どうやって車輪を外しているのかというと、まず車椅子をどこに配置するのかというのが結構大事で、
遠い場所にあると手が届かないし、近くにありすぎると、引き抜いた時に、ぶつかってしまって最後まで引き抜けないということがあるので、これは何度も調整して、自分のやりやすい車椅子の、置き方というのを見つけました。そして車輪を外すには、まずドアの端に肩をくっつけて、体勢を保つようにしています。それで1つ目の車輪は、左手で車軸のボタンを押しながら、右手で車輪を外側に一瞬グッと、押す感じでやると、車軸の中のストッパーが外れるので、あとはストッパーが外れたら、車輪を、外側に叩いたりとかして引き抜いています。もう一つの車輪を外す時も一緒で、肩で体勢を保ちながら、今度は右手の指をスポークに引っ掛けて、左手で車軸のボタンを押しながらまた同じように一瞬グッと引きます。そうすると車軸のストッパーが外れるので、あとは片手で最後まで引き抜いています。といった感じが僕がこれまでに車椅子と車の異常と積み下ろしで悩んできたことと、その具体的な解決方法になります。おそらく似たような障害程度の方で同じようにうまくいかずに悩んでいる方というのはいると思うので、こういった僕のこれまでの経験が少しでもそういった方の役に立てばなと思っています。もしこういった車の異常に関することで質問とか相談などがありましたら、ぜひ気軽にコメント欄に書き込んでみてください。それでは今回の動画は以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。